ボートレース福岡のスポーツ報知杯争奪戦5日目、準優勝戦ラストカード第12レースです。1号艇福岡の那須啓太、2号艇愛知の塩崎正則、3号艇三重の足立優希、4号艇群馬の橋本久和、5号艇群馬の中里秀夫、6号艇福岡の桂林博です。大潮の今日、干潮水面で迎えました準優勝戦ラストの12レース。1号艇で登場です。那須啓太、前走地住の上で優勝の勢いのまま、今節力強いモーターを引き当てて予選トップ。前半1着、リズムに乗って、さあ1号艇那須啓太が陰線です。2コースが2号艇塩崎正則、3コース攻めのレース光る3号艇足立優希、外枠の3艇ダッシュ戦です。4コース角が4号艇橋本久和、5コースに5号艇中里秀夫、3年ぶりの福岡水面大敗なくまとめています。6コース地元6号艇桂林博、減点背負いましたが気合のレースで予選突破。準優勝戦第12レース、体型は3対3、進入はインコースから1番、2番、3番、4番、5番、6番の並びです。スタートしました。準優勝戦第12レース、1号艇、2号艇、4号艇が出ていく。一白一マーク、1号艇那須が逃げるところ、まくった4号艇の橋本、続いて2号艇、6号艇が差していく。向こう正面は1号艇那須と4号艇橋本が接戦です。スタートは前提正常でした。1号艇、4号艇並んでいます。そのすぐ後ろから6号艇桂林、一白2マークは先行する1号艇の那須、懐待った6号艇、刺した4号艇の橋本、先頭は1号艇那須啓太です。2番手が4号艇橋本久和、3番手6号艇桂林、レースは2周目に入っています。2周目の1マーク、トップは1号艇那須啓太、2番手4号艇橋本に対し6号艇桂林が差す。2番手は4号艇橋本がキープしていますが、さあまだ狙っています。6号艇の桂林諦めない。2番手3番手の定冠は2点審査です。その後ろは水が空いています。2マークの旋回、2番手4号艇の橋本が先行する。6号艇の桂林、懐狙い込んでくる。2番手4号艇の橋本久和守っています。6号艇桂林が3番手、その後ろは5号艇中里秀夫、2号艇塩崎正則、3号艇足立優希。3周1幕トップで旋回は1号艇那須啓太、2番手4号艇の橋本久和、6号艇の桂林は届きませんでした。2番手3番手の定価大きく空きました。上の3艇146、この3連単のオッズは 40.4 倍です。最終ターンマーク、さあファイナルポールポジションへ向かって1号艇那須啓太が最後の直線、2番手は4号艇橋本久和、3番手6号艇桂林博、第12レースまもなくゴールです。1番ゴールイン、4番ゴールイン、6番ゴールイン、5番ゴールイン、2番3番ゴールイン、以上全艇ゴールインしました。